はい、今ね、楠の方に、楠かな、もうここ楠町なんかもしれんけど山国を抜けてこっちの方に来ました。途中でね、山桜が2本ね、人の家やったけど、山桜、ピンク色ですよね、綺麗な。それが最後だったり、止まって写真撮ろうかなって思ったけど、人んちですね。やめました。県道43号耶馬渓にまっすぐ行ったら耶馬渓に行く702。どうしようかな。ここね、こっちは行ったことあるけど、こっちに行ってみようか。702の方に。ちょっとこっちに行ってみます。耶馬渓の方に。耶馬渓からどっちみち楠の方に抜けれるけね。一回道を間違えてこっちに行こうとして麻婆に違うよって言われた道ですね。行ってみますけど、知らない道。今日ね、ちょっとね、右の足の親指の付け根の裏側、足をつく方側ですよね、裏側。そっち側がね、ちょっと痛風になっとんですよ。だけどね、ちょうど後ろブレーキ踏む時に痛いので、なんかコーナーを攻めたりする心がね、ものすごくなんか、いてててってなってから。でもね、痛風の激しい状態じゃないですね。ちょっと痛い。なんかね、力が抜けるぐらい痛いんですよ。それで、ちょっとね、心が折れてますけど。寒いっす。実は。もうちょいね、気温が20度ぐらいになっとったけど、多分ないっすね。寒いっす。革ジャン着てきたけど、革ジャンが寒いんだ、これ、バイク乗ったらね。かまどがいいわ。なんか、かまどが温泉とかいうのもありましたね、途中で。かまどの形した岩があって、中で温泉が出ようかな。どうなんやか。寒い、空気が冷たいです。また、映します。ですね、ちょっと待ってね。もう一回ちょっとあれでしょうか。はい。ですね、さっきの、一回、麻婆と行けて間違った道のとこから、もう一回戻ります。あれするんですけど、この前、なんかね、なんとか耶馬渓って寂しい耶馬渓、裏耶馬渓かを通ってきたところと、ここに出てきましたね。こっちからこう出てきて、今こっちに一回曲がったんですけど、ちょっとこっちが裏耶馬渓の方ですね。もう岩がこう綺麗なっていうかね、すごいこんなとこほんとあれになったら大変やんね。すごい。車が来た。もうおしゃれなおいちゃんやけど、この家のこれがすごい。お花が好きなんやろね。綺麗くないですか。これ花がいっぱい咲いた時綺麗やろね。なんやろかこれ。ということで、こ
この前麻婆と通った道ですね。これ耶馬渓に出てくるなんかね、元口やないで何やったかね、あれ元口やったかな、なんかそういう人と出会ったところ。なかなかいい感じじゃないですか。なんとか何やったかな、なんか祈願する岩みたいのがあったとこ、ここやったかね。猿の飛び岩、ここ、猿がこう飛んでいきよったってこと。うわー、すごいね。こういうとこですよ。ちょっとこう写真を撮るべきなんじゃねえの。これ写真撮れんか。綺麗ですよね。ということでこれを行っていきます。それじゃあね。はい。はい、新緑トンネル。そして私のバイク。どうですか。オイルは少し飛び散っとる。ということです。耶馬渓に来ました。そばまんじゅう。綺麗ですね。一目百景だって綺麗な緑の新緑、綺麗ですね。桜も向こうの方ちょこっとだけ残ってましたね。この辺は涼しい、もしかして桜がまだあるかなと思ってきたけど、もうほとんど散ってますね。ここ桜が少し山の方に残ってますけど、この新緑はまたいやー綺麗ですね。気持ちがいい。ピークはね、桜見に来る人とかでね多かったと思うけど、この新緑も気持ちがいいですよ。川崎グリーン川崎の人は喜ぶのかな。川崎の人じゃないでも、バイク乗りは綺麗な景色で喜ぶでしょうね誰でも喜ぶんか綺麗な景色は。上向きよったら首が大体ね、首もムチムチ症とかいろいろあるんですよ私すぐなんか痛くなるんだね。足は痛風やし。綺麗綺麗ですね。川ちょっと立ち乗りして川の中を覗きながら行きますか。どうですか。よいしょということでございます。耶馬渓のね、耶馬渓らしいところ一番通って行きますんじゃあね。
どんの春日町美味しかったね。クスから小国に入っていくところの角のところにあるね。前から美味しいんやねんかなって思ったけど美味しかった。なんかね、親子丼定食、うどん美味しかった。これでね、定食に入っとついとなんかね、茶碗蒸しちゃんと銀杏が入ってね、美味しい椎茸入って美味しかった。これはもう100点ですね。ということです。はい、瀬の本の道の駅のとこから、いつもね、この下をこう周知したら通っていけるだけなんやけど、こっち側に瀬の本高原って書いてあるちょろっとした道があったので、こっちに来てみました。普段はね、そこの道は周知行けるだけなんやけど、瀬の本高原が見えるところ、綺麗なんかな。気持ちいいな。こうみんな案外知らんのやろね。どうですか。瀬の本の元は瀬の本、ルックの本の方ですね。現中方じゃないんですね。どっちなんやかっていつも説明するときどっちの字なんかなっていつも瀬の本、瀬の本ですね。ほんで九十っていうのも九重近いた九十と九十っていうのがあるんですね。住む九が親しいに住むで九十かっていうところもあるんですね。これはなんとか並木道、初めて通った何回もこの横の道通るけですね、こっち側通ってないんで、こんなとこか。こっち側の景色の方がいいんやね。ずーっと見えるけ。知らんやった。今度は誰かに自慢してやろう。こっちもいいばいとか言ってくれ知らんやろ。楽しみ方は知らないでしょ君たちとか言ってこう景色いいじゃないですかね。素晴らしい一人で来たらね、こういうなんか勝手ができる気ですよね。ちょっと砂があるけどここ飛ばしちゃダメですよ。これは滑る、絶対に。これは滑る砂と滑る小石がで勝手にこう行けばこうどこ出るんやかなんか知らんとこに出そうな気もするけど、ねえ、みちみち綺麗なね、綺麗なところじゃ変やけど、ちょっとしたね花とかを見つけたら写真を撮るようにしたけど、今こう通り過ぎるじゃないですか。通り過ぎてから思うんですよね。こう写真撮っときゃよかったって。なんかね、走っていけたら、もうちょい先にもいいとこあるんやないんやかってこう思ってしまうんですよね。だけどどんどん先に行ってしまうけど、実は先のところで撮っときゃよかったと思って。で時間があるけど僕こう一人の時は結構案外戻ったりするんですよね。それもバイクはいいですよね。ちょっと戻ってもう一回写真撮ろうとか。ファンタジーの森とか書いてある。ファンタジーすぎるやろって、何がファンタジーかわからんけどなかなかいいよ。これも国道442とかなんか書いてあったのよ。これは旧道か。旧道なんかな。素晴らしい。
僕こういう道好きやけど、ちょっとね、砂とか落ち葉とかで滑りそうです。飛ばしちゃダメですね。黒川温泉の上側を今通ってきてますね。白川温泉郷。黒川と白川ってなんですね。向こうが黒川あげ、こっちを白川にしちゃうよと思ったのが、森のコテージ、今いっぱいコテージがあった、あれやね。おしゃれさんが泊まるところ、今のなんとキャンプ、なんかね、なんとかキャンプですね。ちゃんともう英語の言葉をこう覚えきなんですよね。なんやろか、ジジイ病ですよね。なんかいいじゃないですかね。観光バスも止まってますよ。442、国道442って書いてある。わあ、綺麗。まだ桜が残ってますね。いい感じですよ。昔のマンションがありますけどね。はい、これでいつもの大きい道にまた戻ったんかな。これバイパスやったよね。ということですね。なかなかいい。桜、黒川温泉のところの桜を写真を撮りましょうかね。ということです。今ね、なんかね、瀬の本からちょうど442がなんか突き当たって387の方に曲がって津の方に戻る、今日来た道の方に戻る途中でなんかね、ファーム道路、北天ヶ瀬ファームロードっていう道があったので、そっちに曲がりました。ちょっとこの道を行ってみようと思います。ここは多分初めて通るんですよね。ここ交差点がありますよってことだよね。ということで、バッテリーもないので、ちょっとここのシーンだけ撮って、こういう道をずっと行って、どこに出るのかな。また出る手前で行こうと思います。またねー。よし、今ですね、こう、ぐるーっと、綺麗な道路をずっと通ってきました。どうですか。向こうの方にね、真後ろの方にこう見えるかな。阿蘇山が見えますね。見えます？このカメラ映ってます？このバックミラーのところですね。ということです。さんがいっぱいいます。一体だけこっちを見よった。なんだあいつみたいな感じね。ゴルフ場かと思ったら綺麗な芝生みたいなとこだけ。放牧中って書いてあって、牛がいっぱいいます。なかなか気持ちのいい店ですね。でも標高が高いのね、結構寒いです。今日は曇り空なので、そんな感じです。またねー。
はい、今ね、逆からこう来たんやけど、昔ここ、一番最初、下からこう来てから道に迷ったところやないかな。こっちが杖立松原。ねえ、こっちは任せ。多分そうと思います。なんとかファーム道路。そうやないかなと思って。ローズフィル任せ。多分僕が一回昔迷った道ですね、ここ。だと思います。じゃあね。はい。下に、こっちだいぶトンネル。どこだあ、この道あれか。下の町から入ったところ出てきたところもしかして。そうか。そうな気がする。あ、やっぱそうや。北セブンに出てきた。今のここ町の方に行ったら、町の方に行くという。あ、そうなんか。はい、ここに来たファーム道路を通って、ここに出てくると。素晴らしい。ちょっとそこのところがね、わかりにくいけど、そういうことか。ここがまた迷うポイントなんよね。自衛官さん。はい。またいつもの道で帰ることになります。そんじゃあねー。はいと。はい、今日も波がありませんでした。帰ろうかね。今日は結構走りましたね。走ったらそんなめちゃくちゃ走ってないけど。人さん行って、山国行って、耶馬渓行って、クス抜けて、瀬の本行って、瀬の本からもう一回戻って、日田ファームロードの方に行って、それを戻って、北セブン、そんで、小石原行って、そうか、豚小屋コーナー行って、小石原行って、大道の方に戻って、この海まで来ましたと。さてさて、帰ってまたスケボー練習しよう。足が痛いけど。ということです。そんじゃあね。